はい、こんばんは、おはようございます、こんにちは、ブータロです。今日もマジバトの動画撮っていきたいと思います。今日の動画の内容はですね、検証第2弾をやっていきたいと思います。前回昨日の動画でですね、通常攻撃に対する、疑問がございまして、果たして通常攻撃は、揚力を上げた方がいいのか、攻撃力を上げた方がいいのか、ちょっとね疑問だったので、調べてみた結果、まあ詳しくは昨日の動画見ていただく方が分かりやすいと思うんですけども、結果だけ申しますと、まあ、揚力キャラは揚力を上げておくと通常攻撃も、ダメージアップします。で、攻撃型タイプは攻撃力を上げておくと、ダメージ量がアップするっていうことが判明しました。なのでね、揚力キャラだからといって攻撃を上げても、まあ、さほど意味はないっていうことですね。まあ、多少はダメージ量アップするんですけど、やっぱ揚力上げておくことに越したことはないです。で、今日のね第2弾は何をするのかというとですね、ちょっとまず一覧を見ていくんですけども、まあ、昨日はユウスケを使って検証していったんですが、今回はこちらのねトウヤと、獅子若丸を使って、検証していきたいと思います。で、この2つのキャラを使って何をするかというと、まあ、それぞれこのキャラの違いとしてはまたタイプが違うんですよね。獅子若丸は攻撃タイプ、トウヤは揚力タイプで、まあ、これで実際にちょっと今クエストに行ってみた時に、ここのねそれぞれ特化した場所が違うと思うんですよ。ここのね総合力見てもらって、まあトウヤさんは揚力キャラなんで、まあ、揚力が特化してると。で、獅子若丸さんは攻撃タイプなので、攻撃力が特化してます。で、それぞれですね、ここの数字をぴったり、まあ、ぴったりはちょっと無理なんですけど、近くしまして、例えば、今、トウヤさんが1600だったら、獅子若丸さんも攻撃力を1600に合わせた時に、相手に与えるダメージは一緒なのか、それとも、もしかしたらタイプによって変わってくるのかっていうのをやっていきたいと思います。まあ、もしかしたらね、攻撃型タイプの方が、普通に通常攻撃強いかもしれないですし、まあ、揚力キャラの方が通常攻撃は弱いけど必殺技は強いかもしれないっていうね、もしかしたらがあるので、そこをちょっとね、実験していきたいと思います。ということでですね、早速ですねクエストに行くんですが、まあ、今回はちょっと第3章の一番簡単なとこでやっていくんですけども、まあ、ちょっとねもう軽く準備はしておりまして、チーム編成いきますね。で、ちょっともう少し分かりやすく説明していくとですね、なぜまあ、トウヤさんと獅子若丸で比べていくのかっていうと、まあ、ちょうどランクが E なんですよ。ランクが E で、こことね、ここ、お互いランク E で、まあ、限界突破もまだ1回しかしてない状態。だからレベル40なんですよ。で、今回通常攻撃と必殺技、まあ、両方ちょっと検証していくんですが、まあ、必殺技に関してもですね、こちら敵前列に 85% の揚力ダメージで、獅子若丸さんは、敵前列に 85% の攻撃力ダメージと、割合が一緒なんですよ。で、オートスキルだけちょっと違いがあるんですが、もともとね、獅子若丸はこちら、自身に 20% の攻撃力アップっていうのがついてます。で、それに比べトウヤさんは揚力アップ台で、自身に 18% の揚力アップっていう効果が適用されてしまってるので、ちょっとね 2% の違いはあるんですが、まあ、多分ビビたるものなので、まあ、多分ここはそんなに気にしなくていいと思います。でですね、ちょっと今からする作業はここの揚力と獅子若丸さんの攻撃力を、同じ数値、なるべく近い数字にしていきたいと思います。で、ちょっとトウヤさんはですね、何もつけない状態で行くんですが、今こちら、まあ、約1900ありますよね。で、まあ、攻撃力も一応見ておくと311なんで、まあ、お互い足すと大体2200ぐらいになります。で、逆にちょっと獅子若丸さんはですね、何もつけない状態だとちょっと1400と、トウヤの揚力に達さないので、ここでサポートキャラ、ユウスケのお母さんをね、つけると大体同じぐらいになるんで、1867。で、ちょっと揚力は、トウヤさんと比べて高めなんですけど、まあ、ここの総合力合わせた時に大体2200ぐらいなので、まあ、さほど
変わらないかなと思います。なのでちょっとこの仕様で、同じステージのねクエストに行ったらどんだけダメージ量が変わってくるのかっていうのを、検証していきます。ちょっと説明長くなりましたが理解してもらいましたからね、ちょっと説明下手なんで分かりづらいと思うんですけど、じゃあちょっと早速行っていきます。でここで見ていくのはちょっと最後の3ウェーブ目の、キャラクターでちょっと検証していくんですけど、ここちょっと飛ばしますね。なので最初はねちょっと見る余裕ある方は、そこも見ながら確認してもらったらと思うんですけど、まあ、それぞれねちょっと弱点とか有利な属性によって攻撃力変わってくるんで、まあ、獅子若丸さんに関してはね苦手分野の敵弱キャラが出てこないので、まあ、ちょっとここ注目しておいてもらいたいんですけど、まあ、こんな感じでたまに会心攻撃出るんでそこは無視していただいて、まあ、大体5000ですよね通常攻撃。さっき見ていくと大体5000ぐらいです平均が。結構バラつくんでね。でここでもう一度ちょっと通常攻撃に動きましょう。はい、5000ですよね。まあ、4000から5000です。結構まあそのね場合によって攻撃力のバラつきがあるんですが、まあ大体4000から5000の通常ダメージを獅子若丸さんは与えれてる状態です。でちょっとここで選手交代でですね、東野さんに変えていくんですが、東野さんはこのままサポートキャラいらないんでこの状態で、フェアかなと思うのでこれで同じ感じでいきたいと思います。これねちょっとねいちいちすいませんスキップしなきゃいけないんですけど、ちょっと中級とか行くと時間かかるのでお許しください。ではねこれ最初ちょっと東野さんに関しては、耐属性なんでちょっと新属性に対しては有利なんでちょっとここのダメージは見ないでください。ちょっと分かりづらいんですけど、ちょっと次のとこから通常攻撃のダメージ、はい5000っていうことは、あ今のは苦手タイプですね。お5000ってことは変わらないですね。ここ揚力キャラも攻撃キャラもちょっと最後見ていきましょうか。そうですね5000、4000、はい、やっぱ4000から5000ぐらいの通常攻撃なので、ここはまあ攻撃キャラだろうが揚力キャラだろうが数値がだいたい一緒にしておくとダメージ量は変わらないので、うん、これでちょっとだいぶ検証になったんじゃないでしょうか。で、まあ、ここでねちょっと必殺技をした時にもしかしたらね揚力キャラと攻撃キャラで差が出てくる可能性もあるので、ちょっと必殺技も見ていきたいと思います。なのでちょっと次は、必殺技はちょっとこのまま東野さんでいきたいと思います。で必殺技に関してはそのね弱点と有利属性でちょっとばらつきがあるので3ウェーブ目をちょっとチェックしてもらえたらなと思います。なのでねちょっと1ウェーブ目2ウェーブ目はその通常攻撃の改めて再確認しときましょう。でまあやっぱ通常攻撃ね7500有利耐性に対しては出るのでやっぱ 1.5 倍は合ってると思いますね。5000の 1.5 倍7500ですもんね。で逆に5000の 1.5 倍は 1.5 倍下げると2500、ちょっとそれは違うか。あでちょっとここで必殺技しますね。あー待ってガードされたね、今ガードされた状態で2000だったんでちょっとこれは分かりづらいんでもう一回いきます。ごめんなさい、さらっと取りたかったな。ガードされるんですよねたまに、これ申し訳ない。ちょっともう一回回っていきたいと思います、東野さん。いや、でも、だいぶね、いい感じに検証できてるんじゃないでしょうか。まあ、ここもね、この検証もちょっと気になってるのブータローぐらいかもしんないですけどね、ちょっと同じことを考えてる人が少しでもね、多くいたら嬉しいです。ちょっとでも参考になるとね、やってる意味があるんで。ちょっとね、こう喋ってると最後必殺技打つの忘れそうになるんで気をつけます。2500ですもんね。あ、だからだいぶ弱点属性に対しては攻撃力落ちますね。はい、これで何歩食らうか。お、だいたいまあ今4000ぐらいでしたね。3800と4000だったんでちょっとここの数値を覚えておきましょう。びっくりした、ちょっとねゲームバグったんかと思いましたね。なんか動きが遅かったですけど、ではですねここで続きまして獅子若丸さんに変えていきたいと思います。でここで気をつけなきゃいけないのは獅子若丸さんはシズルをつけた状態にしていきます。
では行きましょう。で、獅子若丸さんも同様、必殺を使うタイミングは3ウェーブ目で、同じタイミングで使っていきたいと思います。で、まぁ、ちょっともう一回ね、おさらいとして通常攻撃、改めてね、ちょっと見ておきましょう。まぁ、だいたい5000ぐらいでしたね、お互い。やっぱそうだ。間違いないです。なので、ここはね、揚力キャラと攻撃キャラの差は、特にないっていうことが、わかりましたね。さあ、ちょっと必殺技使うの忘れないようにしますね。獅子若丸さん、ほんと、会心攻撃よく出すからね、かなり使えますよね。よし、ここで、行きましょう。これで多分、4000ぐらい。あ、ちょっとなんか下がれましたね、今。上のキャラはちょっとダメージが上がりすぎたかな。まあでも下のキャラ見てると3700だったんで、多分差はないと思うんですが、ちょっともう一度、念のため、確認しておきましょう。さあさあさあ。まあ多分、変わらないんじゃないですかね。必殺技になっても通常攻撃同様。同じ気がします。まあ、最後に確認しておきましょう。さあさあさあ。はい、だいたい5000ね。やっぱ、変わらないですね。でもね、やっぱね、たまに攻撃力のやっぱ差があるんですよ。会心攻撃になるとやっぱ約倍まではいかないですけど、1.8 倍ぐらい上がるんでね。会心攻撃は、侮れないですね。かなり会心率アップの効果持ってるキャラはいいと思います。よし。これで4000ぐらいなら OK。あ、また下の人はちょっと食らいすぎてたけど、上の人は4000ぐらいだったんで、多分これ間違えないと思います。おそらく、多分多少の差はあると思うんですけど、必殺技でも変わらなさそうなので、まあ、今回はね、揚力キャラ、攻撃キャラ、どっちが、そのね、強いのかっていうのを検証していったんですけど、まあ、お互いダメージを、数値を合わせても、ダメージ量は差はなかったので、ほぼ。多少はあると思うんですけど。なので、まあ、好きなキャラを使えば、それでいいかなと。まあ、揚力キャラの方が通常攻撃が強いから、揚力キャラの方がいいとか、そういうのはなさそうなので、安心ですね。まあただね、実質上このやっぱりそうなってくるとリーダースキルがやっぱりね大事になってくるんで、まあこのチーム編成ってやっぱ1体じゃなく5体編成なので、やっぱ攻撃タイプで行きたい人はこうメンバーを攻撃で合わせてってる方がやっぱより強くなるっていうのは、これでなお再確認できましたね。まあなかなかそれがねできれば苦労しないんですけど、まあ、難しいとこですよ。はい。ということで、いかがでしたでしょうか？ちょっと今日の検証動画。ちゃんと理解してもらいましたからね。ブータロの説明ちょっと下手くそなんで、何の検証してんねんと思われた方いたらちょっと残念ですけど、少しでもね、ちょっと共感してもらえたら嬉しいです。まあ、今後ね、ちょっと、こんな感じで、もうめちゃくちゃ気になるっていう検証動画ではないんですが、なんか、ちょっとしたね、なんか、これどうなんやろうっていう疑問結構多いと思うんですよ。まあ、例えば今後やっていきたいので言えば、このサポートの属性って何の意味があるんだろうってちょっとブータロー疑問に思ってるんですよね。まあ、メインのキャラクターのやっぱ属性は大事なの分かるじゃないですか。苦手属性とか得意属性あるので、すごい意味があると思うんですけど、まあ、果たしてこのサポートキャラは、実は、まあ、例えばこのね、上のトグロだったら耐属性なんで、耐属性のサポートキャラをつけた方が実は良かったりするのかとか、まあ、その辺のね、ちょっと、ね、謎もあるので、まあ、ここもまたちょっと調べていきたいと思います。まあ、ここの検証にね、うまく使えるのが、このさやかと、こちらのね、南野さん、お母ちゃんですね、クラマの。ここの二人が、もう一緒なんですよ、戦闘力が。もう、揚力とか防御力見てもらっても一緒なんで、ただ属性だけが違うので、まあ、ここも、その謎もね、ちょっと今後検証できると思うんで、またそちらの検証動画もよかったら楽しみにしててください。ということでですね、まあ、こういう動画も今後やっていきますし、まあ、無難にね、まあ、イベントをただやってる動画とか、まあ、本当
自由気ままにやっていきたいと思ってるんで、まあ、こんな動画でも楽しみにしてるよっていう方がいましたら、チャンネル登録の方よろしくお願いします。ということで、今日も最後までご視聴いただきありがとうございました。ということで、また明日も動画、作れましたらあげますので、楽しみにしててください。で、まあ、最後に、ちょっと、プチいらないブー太郎の諸事情を話したいんですけど、今回ね、この200万ダウンロード突破記念ガチャ、今ちょっと日付12時になったんで変わったばっかなんですけど、先ほどのね、検証動画いろいろ、下準備してる間に、日付変わってしまって、昨日の分引けなかったっていうね、ちょっと動画の最後に引こうと思ってたんで、残しといたのが間違いでした。だから一回分ね、ちょっと無駄にしてしまったっていう、ちょっと気持ち、テンション下がってます。まあどうでもいいですけど、はい。まあね、じゃあちょっとこれ最後引きましょうか。これ軽く引いて終わりましょう。ああ、やった！昨日、ちょっと引き忘れた分。星5コイ。まあそんな甘くないですよね。甘くないですよね。まさかね。あ、まあ残念ということで。はい。星3でした。ということでね、ちょっと結局、またまた延長してしまったんですけど、いつもすいません、長くて。では、まったねー。